今日の目標。しっかり下げて、でそのまま落ち着いてずっと一定のまま滑る。よし、今日の目標。もっとアウトエッジを意識してほしい。はい、よし、今日の目標。綺麗に滑る。よし、今日の目標。下げて力入れずに滑る。はい、よし。